久しぶりです、はい、おはようございます。おはようございます。映ってますか？こっちから見えないんですけど、はい、ピース、はい、あ、もう一回ピースお願いします。ピース、はい、では、夏休みボケしていますがボケしてますが誰もいないように、これからは G のコードを覚えたいと思います。 G7 の逆三角です。なので中指が一番下、一個またいで人差し指、薬指です、はい、誰もいない海やってます。今はで真ん中外して、もう秋で、今度人差し指だけこっちに来て A マイナー、誰も中指足して D7、 いない海で、これこの D7 が1個ずつ下に降りて薬指立つのまた G、 知らん顔し、真ん中外してで、ここのとこだけ C ですね。人が行き過ぎ、また D7 でも、 D7 の中指を離すと Am、 またこれ Am、忘れ、またこの D7 にしたら薬指を足すと B7 になります。もう一回言います。私は忘れないで、これ一個ずつ下にずれて薬指を離すと E マイナー、海に焼く、ここですね。これ、夏休みボケして何弦だか分かんなかった。3弦の1フレット、3弦の1フレット A7。 約束したやでね、から辛くこでも、ここ真ん中一列をなんとか押さえてください。子供だと4本指で押さえられるんですけど、大人だと3本指で4つをバッと一列押さえるか、うまく映ってるかな、あるいは人差し指で全部押さえてもいいです。私は2本1本1本押さえてます。辛くても死にはD7しないと、でこの楽譜なんですけど、E マイナーって書いてあるところは、E マイナー7でって書いてあるところは D7、 B マイナーって書いてあるところは B マイナー7でやってます、はい、最初の方は書き直しますけど、途中から書いてないんですけど、これこういうの E マイナー7です、はい、これ D7 です、はい、それでまた練習、よろしくお願いします。こちらこそ。はい、では最後のピースをお願いします。ピースピース。